二重否定は避けないよ。どういうこと？プレイ。ブロック。そんなわけでですね、夜の牧場、ああめっちゃ湧いてる、危険危険。まあなんとか広いから大丈夫かな。こちらでございます。カリカリソングというものが存在しましてですね、兄弟の一人がですね、このカリカリソングの、の音声の YouTube 動画も、ね、アップしてくださっておりまして、そちらの URL 実は貼ってあるんですね。そのこうカリカリソングが何たるかを今からちょっと実演いたしますけれども、そのカリカリソングというものが初めてできたというか、礎となったシリーズが実はあってですね、貼っておきますんで、はい、そちらもよかったらご覧ください。それでは行きましょう。せーの。ご覧いただけましたでしょうか。こちらが、わりかし、兄弟たちに好評でございまして、よかったらご覧いただければと思います。動画探してくるの大変だった。ああちょっと夜が明けてまいりましたね。ああごめん、み大釜に入れる水腐ってる感じ出した方がいいと思います。茶色い色水とかどうですかっていうことで、昨日お届けいたしました廃れた家に関してなんですが、すっげー皆さんから意見くださいました。みんなね、やっぱ詳しいね、ありがとう本当にね。みんなからいただいた意見を参考にまた、手直しちょっといきたいと思います。そしてこのコメントなんですけれども、 PC 版は確か大釜の水は色を染められなかったはずですよ。染められるとね、ちょっと緑色っぽくするとかっこいいかもしれないもんね。はい、コーヒーの飲み方はってことで、砂糖入りがやっぱり多かったですね。そもそも、コーヒーなんて飲まない、飲んだら気分悪くなっちゃうっていう兄弟もたくさんいましたね。まあね、別にはっきり言って飲めなくたって全然問題ないし、僕は一応まあ夫婦揃ってコーヒー好きなので、よく飲ませていただいておりますが、ブラックかな。そして今日気になっていたうちのワールドにいるムーちゃんたちの中で、どのムーちゃんが好きか私がピックアップしておきます。ピックアップしますけど、あマグに足りてないよっていうことがあれば、またコメント欄でね、一言いただければと思います。それではよろしくお願いします。じゃあボルト帰ろうか。マグクラ兄弟の幸せを祈願し、チャリーン、アンマグロ大名チェッマルチだ、いいよ週末だよ、よいしょ、ただいま、ボルトサンキューな。はい、それでは手直したリクエストということで、一つだけちょっとやりたいのがございます。こいつ結構前に言われてたんですけれども、ムーちゃんハウス、採掘所視点はみたいなことだったので、じゃあまずねちょっとね増えていただきましょう。ここにいる人たちちょっと増えていただいて、あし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 、昨日と同じことやってるけど、今日はマグタウンでの作業だからね、ちょっと来てちょっと来て、こっちだよ。これどうしよう、これどうしよう、よっしゃよっしゃよっしゃ、こっちだよ。じゃあこっちちょっと来ていただいて、俺また動いてるねこれ、ちょっとそっち移動してください。この辺りに作ってもいいのかな、この辺りだよね多分。ここを埋め込み式にすればいいんじゃないかな。あちょっと本家確認、ちょっと本家確認、本家確認、こういうことですよ。はい、これでまあ基礎は完成だろう。で、あとはね、ムーちゃんをどうやって入れていくかっていうのがもう、これ問題だよね。はは、出てきた出てきた。よし、これで OK だろう。おしゃおしゃ、おしゃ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 。はい、こうやって結んどいて、OK! 完成したぜ。額縁で、こうして、こうして、こう。あ、いいね。お椀持ってくるの忘れたんで、また今度持ってきておきます。マルチをですねお楽しみいただければと思います。どうなるのでしょうか。それではいってらっしゃい。ヤッフー、うんうんうん、ダダンダダン、今週もマルチのお時間がやってまいりました。週末だぜ。先生はまだ合流しておりません。一応モニュメントの言える位置、見える位置を探してここになりましたけど、かりんとうの、上からお届けしておりますよ。いえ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 、はい、恒例の施設紹介から始めていきたいと思いますよ。あ、チャットで喋ってたんや、ごめん消してた今。おいきつかった。
きつかった。あ、きつかった。なんでこれチャットなんやこれ。そう、どこから行きましょうね。どこから行きますか。やべえよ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 。なんで手が。じゃあ行きましょう。ホイールさん、なんか人員ですね。ジーン、エンブラパールでジーン。めっさ首曲がってるけど、ジーン、ジーン。どこに行くかが見えるかい。そうだ、見えるかい。おお、行けんじゃない。あ、その角度は森の上じゃない。ちゃうかな。誰が行った。お、うん、あ、ホイールさん、ええ感じかな。あ、なんか俺多分寺院の真上に行くと思うよ。いや、入口から違うな。ほら、ほら、俺寺院、寺院のとこ来たよ。あ、ほんまや。あ、みんな来てるやん。お、道ができている。いい感じね、いつ見てもおしゃれね。今後ここを箸でつなげる。お、なるほど、向こうに行けるようにするんだ。うふぅ、あ、ほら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 。あ、向こう行ってるな。シュッ、うん、ここできてるし。あ、ほんとだ。お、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 なに、ラピュタ石像建てました、なるほど。お、歩いてるっぽい、なんか手、なんか誰、ね、ゴーレム。わぁ、足になってるもん、これうまいな。頭なの、どれどれどれ。これが頭ね。なるほど、落ちてんな、落ちてるんだ。あ、ここも立てたんだ。ん、すごいな。あ、うまいよね。あ、いて、ここはこんだけ。はーい。ほら、上行ってもた。あ、ここ来てもた。えらい上上がったな。あ、死んだ。あ、ここで一曲。ここで一曲。やっぱ持ってきてんだね。そう、常に。さえずりけ。あ、寝られ、それそれそれ。それそれそれ。あ、寝たの？もう。寝られます。ここ、美しい寺院には、ホイール350さんが住んでいるそうです。サバ村の歴史上最も古い建物とされております。かなり崩れており全然出てきない。あ、来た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 。おかえり。軽いも。また閉めたこれ。レコード面白いな。ホイールさん。ホイールを探しております。ホイール。ホイールイズコイ。はい、マサトさん復帰完了。あと経験値がなくなった。お前、それはどうしようもない。続きまして、はい、ネザーの方かな。じゃあホイールさんついていこうか。さあ、ネザーに到着。ナウローディング。マサトン、マサトンのとこ行こう。そうね、この方がいいか。ね、段取り的にね。楽しみですな。後ろダンスして、後ろダンス。あ、揃ってるわ。手と足の動き。あ、ちょっとずつずれてる。なんでちゃうんやろな。全く一緒のはずやのにな。ああ、登ってた登ってた登ってた。ごめんごめん。あ、勝手に登らされてる。勝手に登らされてる。登るんじゃねえよこいつ。なんで登んねえ、勝手に登らされてる。あああ、ここでいいの。すげえ、何層になってる。あ、めっちゃ湧いてるやん。回路的にはまだなのね。うん、回路的にはまだ。いや、こう、黒曜石の上もレッドストーンを引いていかんとかに、それもまだ。なるほど。で、こっちが2層目。どうぞ、お降りください。やると思った。全然降りられん。何層なってんのこれ、すごいね。そう、3層まで。3層、ここが回路です。ちょい湧き潰されてる。あ、お前湧き潰されてる。おお、最後は石が足りないんで、まだ、まあこれは後でもいいし、やらんでもいいしかやっていかなと思って。なるほど。ここが落下層。あ、そっかそっか、両サイドにあるんだ。スコンスコン落ちてくのね。後頭部事件や。あ、何、エグザイルでもちょっと。エグザイルしようか。ティリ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 ティティティリティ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 
あ、これ全部ホッパーなのね。で、でここに処理しきれなかったやつをボコるところ。ははははは。豚さんはまあみんな死んでくれるけど、それ以外の死なないやつがおった。あ、ややこしいやつね。うん、ちょっと押してる。落としてるからわざと。お試しでね。素晴らしい仕事量ですね。あ、またや。あっなんなんこの単語。アトラクションになってるやん。おおまれえでえだけだけおおおお見たよ俺チラッと。うわすげえ。うわ絶景かな絶景かな。ネザーに雪が降りました。湧きまくってんじゃないんですかここ。すげえ9割終わってるって。それでもまだなんだこれ。うわあそんなとこまであんなとこまで範囲あるんや。こんなん絶対ウィザーラッシュできるやん。ウィザーラッシュ待機場所は待機場所はい。おお来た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 。あれなんかちょっと変わったね。両サイドができるようになったのか。ふふふふふ。なんだこれ。こんなんすぐやん。すごない？ドロップ剣だぞ。あ、出た。今、頭出たんちゃう？今出た。うんうんうん。もう結構集まってんじゃん、何個か。今出た。やん。そうなんや。もう動画出した？ほんまや。あ、今日の動画すっげえ。今日出んのか。あ、ゴーレムもおる。疲れっす。今そのゴーレムニートなんですよ。特に仕事なくなってもうたんや。頭の上にハーフブロックあるじゃないですか。うんうん。本当はもうこれ取っちゃって、うん、あの小さなあの、うんうん、マグマキューブだけ、うん、をおびき寄せてこのゴーレムに対峙してもらおうと思ったんですけど、うん、ここの上にあのピストンがあって、うん、ピストン爆で、うん、他のモブたちがここ引き寄せられちゃう。ああ、なるほどなるほど。 1.11 になれば修正されてるんで。ああ、そっか、そのバグが。そっか、お前ニートか。呼ばれたええものの仕事内的な感じか。一番端っこが、うんうん、まあ、一番効率よく貯められて。なるほど。貯められる場所。ははは。何分ぐらいで貯まるんですか。10分も待機しておけばそれなりに貯まってる。おお。おお、いけるいける。確かに確かに。サバ村はめっちゃリッチな村になるね。当たり前みたいに。あ、ちょっとウィザー呼ぼうかみたいな。今日は呼んどく。今日のウィザー。なんかゴーレムが暴れだしたんですけど。見つけてんやろな。上の、あ、上におんねんけど、行きたいねんけどみたいな。すごい登ってる。殴りたいってなってるのほら。ありがとうございます。素晴らしいお仕事量でございましたね、お二人とも。かける氏はホイールさんのこと手伝ってたのかな。はい、あと一応自分は少しあるんです。あ、そっかそっか。じゃあそれ行こう、それ行こう。一応今回も戦車はない。戦車ないんだって。なんかかっこいいな。あれ切れた。3人の佇まいかっこいいな。以上ですって言ってもまだあるじゃん。以上じゃないかな。これから。あ、そうだった。そうそうそう。あんのかーい。ホイールさんと僕とでまた別々なことをちょっと改良してた。ほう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 。まず俺から言うと、花火のちょっとなんか残量というか、ドロッパーの中に花火がなくなったら、うん、マサトさんが立ってるこのランプ、うん、これが点滅するようにしました。あ、点滅ね。ピッカチッ。あ、なるほど。これがエマージェンシーですね。残量が少なくなったらってこと？なくなったらってこと？いや、なくなったらです。補充のタイミングだよってことですね。はい、素晴らしい。で、はい、ホイールさんのは、はい、ね、実際に上げてもらいましょう。なるほど。はい、それでは行きましょうか。不自然に出てたけど、ビーコンの光が色がコロコロ変わる感じであったぞ。500回花火みたいな、うんうんうん、あの演出。なるほどね。ホイールさんが作った。ええー、ホイールさん発案の。
すげえ。その後マサトさんに怒られたと。うん、あ、そうか、マサトさんが怒ってた一件がこれね。なるほどなるほど。本当はね、うん、5人分あげたいなっていう話が。あ、ビーコンを5つ入れて。そうなると今度マサトさんゾーンが完全に侵食されるもんね。ディリリディリリディ。混ざってる、めっちゃ混ざってる、めっちゃ混ざってる。一体化してる。マサトイールになってる。不透過ブロックで蓋することによって、うん、ビーコンのオンオフをしてると。なるほどね。で、あともうこの上はあれですね、あのマサト城の真下にあるあの先生が作ったあの機構を、うんうん、まあ、止めるとかそういうのはなく、もう本当動力が来たら永遠と動かすような。あらあら、動き出した。あ、なるほどなるほど、そういうことですか。うわ、今レバーがない。何何何、あ、出して押して、あ、ここからかで押して、あ、でこうこうこうぐるぐる回っていくんだ。なるほど。それが4つあって、1は5つじゃないか、1、2、3、4つか、4段なんでね。なるほど。で、これはあと4つ作りたいなーってチラって、あ、花美女作りたいな、チラチラチラッと覗いてるで、作りたいな、チラチラチラ、隠れてる隠れてる見えてなーいて、ほらマサトさん見えてなーいて、ほら見えてなぁ。だって今ここが中心でしょ。そうそうそう。で、両サイドに2つずつ入れるってことだよね。多分みんなの頭の上からピョンって出る感じでしょ。ちらビーコンあげるから。うん、この辺はどうもない。ビーコンあげるから。え、そうだな。金銀ゴットもらえたら。フォードレールが足りねえんだよって。金めっちゃあるよって、すげえ。そう。いいね。天使だやから、ね。いいね。その取引いいね。作ってる間。取引いいじゃないですか。いいじゃない、作れよ。地主パワーって。やったー。金銀ゴット次第だね。よし、話をまとまったっていうことですね。今、こちらにて、地主への賄賂が。もうめっちゃほらほら、金ならいくらでもあるぜって今のでビーコン2個分か。あれ、ちなみに俺も一つ落としました。落とした、ああ、あ、ほんまや、なんか増えとる増えとる、これ、あ、石以外、ちなみにこれ、はい、石とか入れてた時の。なるほど、あありがとうございます、ありがとうございます。引っかかってる引っかかってる。ホイールさんいるよ。あ、ホイールさんある。ああ、やっちゃった。このビーコン壁ギリギリに設置してたんで。そういうことよね。だいたいここら辺まで前は壁があるんですよ。で、ここに取った丸、焼き石全部使った感じ。はい、全然ここだけじゃ足りなかった。足りなかった。ここでネザーの湧き潰し多分2割程度ぐらいしか掘れなかった。すげえな。はい、そんなわけでですね、かける氏も来てる、施設紹介は以上となります。皆さんお疲れ様でございましたね。すごいね、すごいね。危ない危ない危ない、手振られへん手振られへん、大丈夫、後頭部うつらになってるから。どけ、これはうつらへんのか、このぼったくり地主がっていうパンチが今トントンできました。何、また新しい肩書き増えた。ああ、そう、新しい肩書き、ぼったくり地主。はい、もう今週のこうマルチの時の会議で、警官ポリスメンの発表もあるし、このあと一応まあ何かやろうかってことになってるんでね、楽しみに、しておいてください。ではじゃあね、じゃあねー、あだだだだオッケー、あしかもジャンプのタイミングのいいやつはクリティカル入りました、はい、お疲れした。本日誕生日の兄弟のためにいただきます。パクパク、よ、寄ってホイールさん、こっち寄ってホイールさん、もうちょっともうちょっと、あー、いいねいいね、あー、おいしい、押されへん押されへん、ほらここ、あ、これか、よし、いっていきます、勝ち、おー、誕生、おー、すげえ、おめでとうございます。
ます。皆さんにとって良い一年になることを心よりになっております。すげえ。おすげえ。お帰りなさい、皆さん。マルチはいかがでございましたでしょうか。はい、まあそんなわけでですね、今日はこの辺りで終わりたいと思います。明日もですね、週末日曜日です。まあ楽しみにしておいてください。それでは、また次の動画でお会いしましょう。あっしゃこれですね。難問に包まれたミステリー。いいね。右京さんにお願いしましょう。